大学お祭りダンスサークル学です。ただいまより披露いたします演舞は2022年度演舞あなたへ。精一杯演舞させていただきます。ご声援のほどよろしくお願いします。よろしくお願いします。あなたは笑顔のない世界を想像したことがありますか？これから始まるは笑顔を嫌い、笑顔を奪うかかしと、それに立ち向かう村人、そしてあなたとで作る物語。お前たちのその間抜け面、俺が返してやる。今日から俺ら仲間入り、恐怖の時間の始まる。この村から笑顔が消えていく。素晴らしい、完璧だ。俺の操り人形たちよ、誰か助けて。そこに現れたウクライナ兵。村がつらいに笑顔を取り戻す。君たちも笑顔のバトンをつないでくれ。笑顔であふれる世界のために。長い手も無駄だ。二度と笑えない顔にしてやる。そうはさせない。取り戻した笑顔の力で変えてやろう、私の世界も。さあ行くぞ。みんなの笑顔は欠かせない。あなたの笑顔が欠かせない。こうして私は満天の笑顔を咲かせたのでした。さあ、お次は見ているだけじゃもったいない。一生前その調子。ありがとうございました。ありがとうございました。大阪大学お祭りダンスサークルマダイの皆様、ありがとうございました。